ね、今日はファームへ行った時のことを振り返りたいと思います。以前の動画を見たことがある人は知っとうかもしれんけど、俺は1年目にファームで働いております。着いた時の状況がどのような感じだったかは前の動画を見てください。俺の体験ベースやけんね、参考程度にしてね。はい、まずですね、俺は2014年の7月頭から10月頭までファームへ行ってまいりました。丸3ヶ月ね。場所はバンダバーグというところです。はい、いろいろみんなね、ざっくりとファームってどんなですかとかって聞いてくるけど、とりあえずまず基本的にファームはクソ田舎にあります。ちなみに俺は Wi-Fi なし、普通の電波もつながらない、コンビニもない。そして基本的に住む家はくっそ汚いですね。小さな部屋に3人ぶち込まれて床で寝たね。ベッド、布団、枕ありません。そんなもの。ゴキブリ、ネズミ、クモ、フライパンの中のびっしりと浮いたハエたち。ピッキング中は蜂にも刺されたよ。お前ら耐えられるや。いや、脅しとるわけやないとよ。君の大好きな携帯も使えない、お友達とも連絡取れない、孤独に一人汚ねえ家でよくわからん外人たちと肉体的にひどい仕事を3ヶ月間続けるんですよ。本当に耐えれるとや。俺がなんでこういう風な言い方をするかっつうと、こういうのに自信がないんやったら初めっから行かん方がいいと思うよね。どうせ1週間もせんうちに戻ってくるんやけん。いや、これほんともうすぐね、ファーム行ったかと思うと戻ってくる人多いんやけん。みんな淡い期待持ちすぎないよ。ファームに期待すんなや。地獄と思って行った方がいいよ。そしたら幾分マシか、その通り地獄なだけやけん。はい、セカンド取得には88日働く必要があります。もちろん休み取ったりしてもいいっちゃけどね。しかし私ウエピーは88日ぶっ通しで休みなく働きました。みんなは真似しないでね。雨の日もね。雨の日は休みになるって聞いとったっちゃけどね、ならんやったね。真冬の早朝、霜が降りてます。気温は5度以下とかね。で、イチゴの葉っぱとかほとんど水分やけんが、もう氷をずっと触り寄るようなもんよね。と嫌やったね。逃げたかったね。あれはもうほんと集団行動のね、心理でなんとか働けたようなもんやね。もうほんと奴隷よ。そしてよく怒られた。イチゴをね取りこぼすと怒られて、もう一回やり直せって言われるんよ。そして熟しすぎたイチゴ、もしくは熟す前のイチゴを取ったとしても怒られるんよ。でもそのチェックもエコひいきがあって、こう長くファームで働いとるやつは別に何も言われんと。やけんが、そういうやつらはもうキロベースやけんめっちゃ稼げるよね。でも俺らは稼げんっていうね、もうそういう仕組みが出来上がっとるわけよ。それでも俺はベストピッカーに程遠い人間やったけど、250キロとかピークの時は取り寄ったね。イチゴだよ。このイチゴが250キロ取るんですよ。クレイジーでしょ。それでもいいこともあったんよ。なんにもないファーム、携帯を触ることもない、インターネットを使うこともない、朝から夕方までイチゴを取って帰ってきて疲れて爆睡して、また朝になって、毎日同じことの繰り返しやけど充実感はあるんよね。1週間に1回だけスーパーにね車で連れてってもらえる日、これも嬉しかったね。些細なことやけど。でまたたまにね、早く仕事が終わった時はビーチが近くにあって、そこに行きよったけど誰もおらんね。クソ田舎のビーチやけん。とは言ってもゴールドコーストのもう先が見えないビーチを独り占めできるっていうね。あと星ね、めちゃくちゃ綺麗やね。そうやけん、なんかファームに行っとった時はこう自然に溶け込んだ感じやね。こう野生に戻った、本来の人間のあるべき姿的なね。もうイチゴのピッキングの時も途中から上半身裸やったし、こう 3,4 メートルあるサトウキビ畑があるよね。その中に入ってってタッションしたりとか。イチゴね、さっき言ったけど熟しすぎたやつは取ったら怒られるよね。そうやけん食ってもいいんよ。店に出すまでにタイムラグがあるけん、熟した一番美味しい時のイチゴは食べてもいいんよ。いや俺はね、もう全然イチゴとか使い合ったけど、もうショートケーキのイチゴとかも人にやりよったけど、もう取れたてのイチゴのうまさ半端ない。むちゃくちゃうまいね。ファームのこの3ヶ月で一生分のイチゴ食ったね。途中監督に怒られたけどね、お前はイチゴを取らずに食ってしかないっつってね。でも俺の食いっぷりが半端なさすぎて半分笑っとったけどね、普通の人がこう取りながらトレーに入れていくのが、俺はもうそのままダイレクトに食い寄ったけんが。でその結果あってね、このファームにおった時期は俺の肌くっそツルツルなったね。もうやばかった、張りが。女性の皆さんイチゴいいですよ。てなわけでね、ファームについて振り返ってきたんですが、
今君たちはこう思っている。ウエピーの言ったようなファームには絶対に行きたくない。どうにかして情報を集めなければ。どうやったら当たりのファームに行けるんだろうか。バカ者、そう思ってしまったのならやめてしまえ。全部が全部俺のようなファームやないよ、そりゃ。でもね、結局そうなってしまった時に君は耐えきれんやろ。汚くてきつくて稼げない、もしくは結構綺麗でそんなにきつくなくてお金も稼げる。これは運次第なんですよ。それも含めてファームの醍醐味なんですよ。とは言ってもね、それじゃ納得できんよね。やけんが次の、いや近いうちにファームのね選び方について動画をアップしたいと思ってますんで、気になる人はそれを次回チェックしてみてください。それでは皆さん、さようなら。